男社会はいかにして成立したのか。人間の社会においては、有史以来、男が女よりも主導的な働きをしてきたというのが常識である。現代でも建前はともかく、相変わらず男社会が続いている。女性が養殖に就くたびに、これからは女の時代だとマスコミが騒ぐのは、逆に女性が依然として低く見られている証拠である。しかし、人類の歴史全体を通して常に男尊女卑であったわけではない。有史以前はむしろ女尊男卑の時代だった。1. 全文明社会は母権的である。有史以前が女尊男卑の時代だったことを最初に指摘したのは、スイスの法学者バハウフェンである。バハウフェンは1861年に出版した母権論で、ギリシャを中心にエジプトやインドなどの古代の神話やその他の資料の分析を通して、有史以前に女性支配の時代があったという仮説を発表した。有史以前の人々は、大地に雨を降らせて作物を育む天を、女院に精子を降らせて子供を育む父として表彰した。だが、彼らが豊穣を願って崇拝したのは、父なる天空ではなくて、母なる大地であった。弾痕期以前の幼児がもっぱら母親にしか関心を向けないように、幼年期の人類はもっぱら母なる大地にしか関心を向けていなかった。先史時代の人々は、現在の私たちと同様に、作物はその作物が生えている土地の所有者の所有物だと考え、雨がどこから降ってくるかとか、種がどこから飛んできたかということは、所有権を決める上で考慮に入れない。だから、先史時代の人々が子供、作物が父親、天の所有物ではなくて、母親、大地の所有物であると考えたことは、ごく自然なことなのである。先史時代の社会の多くは、子供が母親の姓を名乗る母親の所有物で、遺産が母から娘へと相続される母系社会だった。もちろん、母系社会と母権社会は概念的に同じではない。しかし、今でも世界の辺境に生きた化石のように残存している未開民族たちの母系社会は、多くの場合、女尊男卑の母権社会である。そこでは、文明社会でなら、男がする役割を女がしている。最も男性的な職業と思われている兵隊ですが、女性の職業である場合もある。例えば、アフリカのダホメ王国では、戦争は女の役割であった。女だけの軍隊は17世紀頃に結成され、ダホメ王国がフランスの保護国になる19世紀に解散するまで存在した。彼女たちは一般に極めて勇敢で、臆病な女兵士は、お前は男だと罵られ、しまいによって処罰されたという。臆病者のことをめめしいと形容する男社会とは対照的である。古代ギリシャではアマゾンの女戦士の伝説が有名である。ディオドロスは小アジアのアマゾン女族の女王に関して以下のような伝承を残している。法律を定め、女たちには従軍させ、男たちには卑しい奴隷の仕事を課した。男児が生まれると足と腕を不自由にして称えなくし、これに対して女児は右の胸を焼かれて大きくなった時に戦場で右の乳房が弓を引く上で邪魔にならないようにした。それゆえ、この民族はアマゾン、乳房がないものと呼ばれるようになった。
このディオドロスの話は到底史実とは思えない。右利きの女性の体験談によると、弓を射る上で邪魔になるのは、むしろ左の乳房の方なのだそうだ。戦う上で右の乳房を潰す必要はないし、実際ギリシャで描かれるアマゾン女戦士の像には、乳房は2つともある。また、言語学者によれば、アマゾンイコールアプラスマゾンイコール乳房がないものというギリシャ人による通俗的解釈は誤りである。